弾む。もう引きやすいんだ。そこら辺です。多分岩の辺にね、頭突っ込んで出すんですよ。そんなでも大きくないっすよ。ママ。暑い。しかしなんでこんな暑いんだろう。歯が増え、歯だけに。ちょ。やべえ、背びれ怖え。なんでこの比例も怖いわ。あ、でも40はあるな。あっちゅう、綺麗だね。42ぐらいか。よし、あれ、目が閉まってたか。黒鯛42センチですね。ありがとうございます。よし、これが怖い。いやいや、上陸しなさい。冷った。巻かなきゃもっと。ん？ん？ ああ。でも、レギュラーね。うん。ウロスね。はい、ウロスですね。いや、はい、また、あ、取れた。はい、もう戻ってみる。ホゲかな、マグロかな。いや、でもいるはいるよ。尾びれのところは、そしたら模様はあるよね。あ、ちょっと感じさせろよ。な、見ちゃった。そうしよう。うん。Thank you.
っけみたいな。あ、欲しい。カニが今すごいいっぱいいるんで、ちょっと釣りを、クロダイ釣りをちょっと中止してね、カニ釣りを。ちょっとそう抜けてくれよ、引っかかるやろ。何それ、岩には分からんのけ。なんか黒いね、見えたんだ影が。あ、まだいいよ。金で誘導して、ここから吸うわ。結構でかいかも。ここ結構いるよな。で、あと黄色いな。今日やっぱ活性がちょっと高いのかもしれないね。大潮釣れない説を覆したかもしれないね。よっしょっとり。いや、触るのはあんま好きじゃない。触るのはあんまり。いやー、ちょっと危ないで痛いと。言ってるな、おめえ。足にガスンガスン当たったんですけど。4パチぐらいか。うん、4パチだな。48センチくらい。48センチあるね。ありがとうございます。よいしょ。はあ、ありがとうございます。よいしょ。ちょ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 。そんな。
してるかい？やったー。あ、はい、吐き出した。食って吐き出しまったっしょ。くっそ今の。今食ったよ。結構でかかったよ。ただなんか違和感を感じて吐き出したのかな。